はい、はい、DJ6 のお話、はい、第2弾というか、はい、ですが、まあ、僕は、前の動画で指導させてもらって、はい、すごい良かったです。ありがとうございます、はい、グランドキャニオンソウル、はい、当てる、当てます、はい。で今回ちょっとねちょうどいいモニターさんを見つけたので。そうなんですか、はい、ゲストをお呼びしたいと思います。こんにちは。はい、こんにちは。よろしくお願いします。はい、ウームゴルフの中道さんです。ウームゴルフの中道と申します。よろしくお願いします。ちょっと今日ね、ウームゴルフさんとちょっと撮影をご覧させてもらって、はいはいはい、中道さんがめちゃくちゃこれに興味を持っていただいてたんで、はい、さっきもずっと見てて、はい、そうですよね、グランドキャニオンソウル、はい、めっちゃいい言うじゃないですか、はい、本当ですかって思うわけですよ見てると。思いますよね、はい、本当なんですよ。正直 DJ5 もすごくいいクラブなのに、はいはい、なんかそれをなんか超えてるような表現を、過度な表現をしてるように見えるわけですよ。過度違う、まあ、そこをね、逆にウームゴルフさんがね、素直な意見が聞けるということで、はい、もしかして批判されるかもしれないです。もちろん。なのでちょっと中道さん、はい、まあちょっとアベレージゴルファーではないですけど、まあまあまあ、今ベストはどのぐらいですか。まあ、ベストは84で、まあ、ちょっと良ければ80台が出るけど、うん、まあアベレージで言うと90ぐらいみたいな、うん、じゃあやっぱショートゲームとかが、はい、やっぱ1打2打増えてっちゃうから、そうですね、そこを削ってって70台目指したい、はい、じゃあちょっといろんなシチュエーションで打っていただいて、はい、いろいろご感想をお聞かせください。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今のこのシチュエーションは、ラフ、はい、すっぽり埋まるような、ちょっとこう埋まりやすい、ね、埋まりやすい長めのラフですね、はいはい、そして距離がちょうど20ヤードぐらいです、はい、あ、20ヤードぐらい、うん、はい、ある程度飛ばさなきゃいけない、はい、そうですね、うん、まあ、やっぱこれ抜けて飛ばないとか、はい、うん、引っかかってこうねコロっていっちゃうときとかね、ちょっと難しいシチュエーションなので、はい、いや正直ちょっとプレッシャーかかりますね、このあのラフも、まあ、順目ですけど、はい、なかなか長めで、うん、僕は嫌です、本当嫌です。これは嫌ですよね、このシチュエーション来たら嫌です。これおナイスです。ナイスナイス、いきなり打って方向性は出てて、はい、距離もね、キャリーがほとんどカップに近いところで、はい、ちょっと今入りそうになってましたよね。そう、ちょっと入りそうになったから、ね、いきなり。いや正直このラフ、うん、この感じのラフの感触じゃなかったですね、うん、あ、ちょっと不思議な感覚ですよね。不思議です。あの、うん、なんだろう、もうなんならちょっとフェアウェイに近いぐらいに抜けました、はい、スッと。ちょっとたまたまかもしれないので、ちょっとあと2球、はい、ちょっと打たせてもらいます、はい、うわ抜ける、うん、ほほほ、このラフからでもやっぱスピンもしっかりかかってくれるので、そうだね、はい、でしっかりこう柔らかさもあるし ね、はい、こんなに抜けるもんなんですか。こんなにソールで違うもんなんですか。ソールは結構大事かもしれないですね、はい、なんかなんで抜けるのかが分かんないです。もうちょっとでもあれしてみていいですか。はい、あ、まあ、ちょっと、はい、もうちょいなんか沈めていただいてもこれは無理でしょ。はい、あるあるステーションじゃないですか。でもこういうのありますよね、はい、僕、まあ、やっぱりなかなかパーオンせずに、はい、まあ、手前、はい、ショートして手前でこう埋まってるっていうパターンはよくあるので、うん、上からやっぱ短いクラブだと上から落ちるからズバッて埋まっちゃうんですね、はい、でここでどうしようみたいなのがあるんですけど、はい、これはすごい、ね、これは正直自分のウェッジだともう結構もうあれこれこう、はい、こうしようかな、うん、しようかなってめっちゃ考えるんですけど、一旦ちょっともうそのまま、はいはい、今の抜けの良さを信じてそのまま打ってみます。うわ、おー出た出た、うん、ナイスでーす。全部拍手しちゃってる全部パーフェクト。これほんとわかんないです、なんで抜けるのか。まあ、うん、このソール形状、うん、まあ、やはり今まで もちろんこう抜け滑りやすくしたんですけれども、うん、はい、こう2箇所ちょっとこう入って入射角でこう入るソールと、あと当たる時のここの滑りやすさ、こう、まあ、2段階でこう滑るような感じになるので、こう滑りやすさをかなりこう良くしたウェッジなんですよ。で本当にこうオーソドックスにこうシンプルにこう使えるようなウェッジではありますね。不思議。正直これミスったんですよ、うん、まあそうですよね、なんかちょっとミスって、うん、多分自分のクラブだとグリーン届いてないぐらいな、でもう一回やらなきゃって感じですよね。あ、やっちゃったって思ったんですけど、はいはい、あそこまで行っちゃってるんで。そうですね、そう、ちょっと もう今のあの状況であそこまで行ったらもうナイス。いやもう十分ですよね、結構埋めてましたもんね、はい、結構
じゃあちょっとシチュエーションを変えて、はいはいはい、やってみましょう、また。はい。はい、はい、2つ目のシチュエーションに来ましたが、グリーン、はい、奥、うん、こぼれて、まあ大概そういうところって難しい状況ですけど、まあね、まさしくなんかちゃっくりしそうな軽い逆目かな、これ薄くてこれ嫌ですね。ああ、で下り傾斜、はい、これは難しい、まあ、シチュエーションとしては最悪ですね、うん、これ意地悪すぎませんか。そうですね。これもう薄いのはまあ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 、わかりますけどね、この微妙な逆目はすごく嫌なのに、はい、シチュエーション的には下り、一言に難しいです。何ヤードぐらいでしょう。ちょうど30ですね、はい、31ヤードぐらい、うん、まあ、シチュエーション的にはもう寄る気はしないです ね、うん、しないですね、なかなか、うん、まあ、ワンピン OK じゃないですか、もうあまり開いたりせずにそのまま、はいはい、これ中西さん今56度、はい、56度です、はい、僕普段の56一本でやってるので、はい、あ、そうなんですね、はい、あのいろいろ迷わないようにもう一本だけでやってるんですけど、はい、下りも含めて、そうですね、まあ、ちょうどピンとグリーンのエッジの間半分ぐらいのところに落ちればいいかなと、はい、おー、うん、おお、高速グリーン、ちょっとグリーンが速いですね、速っ、速っ、思ったよりも抜けちゃいました、はい、そうですね、ちょっと抵抗があると思ったけど、はいはい、勢いのいい飛び方でしたもんね、はい、うん、やっぱこの状況で最悪なのってもう一回そこに飛ばなくて、はい、ここは絶対嫌だから、やっぱそれなりに振っていかなきゃいけな い、ね、うわ、それでもすごく狙った通りには、うん、おー、 OKOKOK、 ほんの少し開き気味で、あ、なるほど、はい、僕あんまり、はい、あのちょっと普段は開き気味でいくので、はい、ちょっとこれぐらいでやってみます。だらだら、これはいい、うん、おお、あ、でもスピンが効いてる。そうですね、うん、止まっちゃいますよね。止まっちゃうんですか。止まっ、やっぱりフェース開くとやっぱりこうスピン量がどうしても上がるっていうところがあって、うんうん、じゃあもうちょっと突っ込んでもいいっていう。そう、あの、もし開くのであればもうちょっとこうキャリー出してもいいかもしれない、はい、ウェッジのスピンをちょっと信じてもらって、はい、一回ちょっと試しに、じゃちょっと開き気味でもう少し突っ込んでみます、はい、これスピン効くかな、あ、効いてる、 あそこ先速いですね、うん、あそこはちょっと下りになってるんですねごめんなさい、これもちょっと僕が下手なんで、いやいやいや、手前か向こうかになってますけど、グリーンが難しすぎますやっぱりこういう状況、うん、このシチュエーションって逆目だからこう強く打たなきゃとか、うんうん、突っかからないように手前より絶対奥に行かせようとかって考えることがいっぱいあるじゃないですか、うん、その辺の考えることっていうのはもうやっぱ全部クラブが助けてくれるっていう風にすれば、多分そのプレイヤーが考えるのっていうのはどれぐらいに落とすのかとか、うんうんうん、でもそこだけで結構こう考え方も簡潔に終わるので、そうですね、はい、あの最初ここに立った時にやっぱりこう、まあ、なんか逆目だしちょっと薄いし、うん、はい、まあ、どうやって打つのかとか、うん、はい、なんか、まあ、こっちの方に集中しちゃったんですけど、はい、まあ、1回打ってみると、うん、あんまりそこが関係なくこうもうボールが飛んでくれるの で、うん、でね、まあ、逆に今度あっちに集中できるのがすごく強いかなと思いました。はい、はい、最後には、まあ、なんかちょっとチップイン狙わなきゃいけないじゃないみたいなまあまあまあ、まあ、空気になってるけど、うん、意外にこういう上りでこのぐらいの距離、まあ、ちょっとスピン効いちゃったら止まっちゃうし、うん、頑張ろうとすると奥行っちゃう、うん、狙いたい気持ちがありつつも、でも絶対ミスをさせたくないよなっていうのが、ね、うん、一番プレッシャーがね、はい、うん、そういうのがあるといい球を打たなきゃとか、はい、うん、こうミスしないようにどうやって打ったらいいのかって考えると思うんですよ。だからそれはクラブがやってくれる、はい、だ自分でどの辺に落としたいかっていうところでまずこう考えていただければいいかなっていう、はい、そうすれば助けてくれるんで、何ヤードくらい、10ヤードある10ヤードないぐらいですね、ぐらい、はい、ちょっとまあちょっと転がし気味でまずは狙ってみます、はい、うん、ナイスです、マジすごいフックするんだ、結構切れますね傾斜がまた傾斜がなかなか、はい、距離ぴったりですね、はい、ちょっともう一球いってみます、はい、うまい
すごい簡単。すごい簡単に見える。簡単なんですけど。いや、僕やってないですけど、すげえ簡単そうに見えるというか、うん、すげえうまいでしょ。多分中道さんの中ではいろいろ考えてらっしゃると思うんですけど、うん、こう第三者から見ると簡単そうに打ててますよね。うん、まあ、さっき まあ、あっちと、まあ、奥とやらせてもらって、はい、なんとなくこの抜ける感じがもうつかめてるので、本当ここでどうするをあんま今考えなくなってるので、もう本当になんかあそこら辺にこうポンと行けば、なんとなくポンと行けばいいなっていう、うん、なんとなくの感じで今やれてるのがいいなっていう。はい、ちょっと次上げてみます。はい、あ、ごめんなさい。もう全然これも使ってもらっちゃっていいんで、僕が下手なだけなんで。お、上がった。うん、ナイスです。わあ。もう本当にこれなんですかね、表現が他に見つからないんですけど、はい、本当にここのこと考えないんですよ。うん、多分結構こうちょっとシチュエーション変えて、まあ、ここだとちょっと局所的になんか薄くなってる。ここに来たとしても、はい、なんかまあ別に抜けてくれるんだろうなと思うと、はい、あんまりなんかこう、うん、ここでなんかどうこうっていうのを考えずに、このこっちの球のこっちだけを考えてやれば、うん、はい、うん、おお、ナイス。ちょっと結構シビアでしたね。シビアです、結構シビアですけど、あんまり本当になんかこう、もうそれがここにあってもあんまり考えなくていいんだろうなっていう、なんだろう、これ本当打ってみたら分かる感じだと思うんですけど、はい、なんだろう、どのシチュエーションに行ってももう必ず抜ける、うん、クラブはもう間違いなく抜けてくれるっていうのが感覚的にもう身につくんで、はい、メーカーとしては本当にこれ以上ない言葉ですね、うんうん、正直僕ここのこのシチュエーションで、はい、この距離で、はい、まあ、5球中4球、はい、あれってもうまあまあもうほぼ次で入れられそうな感じなんで、そうですね、もうスコアが1個縮まった感じが、ね、一発打たなくていいですもんね、うん、はい、これを寄せて入れれば、うん、70代みたいな、はい、うん、死んでも、まあ、ここでってこういう目線にならないで済むのはものすごく気楽なんじゃないかなと思いますね、うん、はい、こんな褒めるつもりじゃなかったんですよね、最初疑ってたんですよ日野さんが過剰な表現をしていると過剰で言ってましたもんね、最初思ってたんで、ひどい言い方すんなと思ってこれちなみにどこで打てますか。これは打つのは皆さんご存知の量販店さんであれば、はい、はい、打つことはできます、はいはい、で間違いないのは、ね、14の本社の方に来ていただければ、うん、シャフトバリエーションもしっかりあって、はい、まあ、そこでフィッティングしながら14の社員の、うん、こうご提案とかもさせていただけると思いますので、芝生からも打てるんですか。打てます。おー、素晴らしい、はい、それはでもぜひ芝生から打っていただきたいですね、はい、ちょっと欲しいですね、やっぱり。すいません、じゃあ中道さん、お忙しいところ、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。